閉じ込められたんでしょう。もし閉じ込められたのでなければ、どうしてこの教室に入ることができたんでしょう。仮に何かの間違いだと言うなら、誰のどういう間違いでしょうか。ぜひオレキさんも考えてください。オレキさん、私気になります。Trying to find a way to make it easier to say that there's just one thing on my mind, and I think